誰だ？すみません。すみません。すみません。人間さん、どこに行くの？私を乗せてくれない？お願い。あれは家に帰らん。あいつが飯を食わせるのが遅すぎるだよ。15分ごとに食べるはずなのに腹減ったんぞ。バカ野郎。なんだよお前。甘いの家ブスだ。お前が始めたんだ。それならこれを食えよ。この野郎。フォローフォロー。